お花さんたちおはようございます。今日も皆さんとても綺麗ですね。さあ、美味しいお水をいっぱい飲んでどんどん成長してくださいね。あんたいつもそうやって花に話しかけてるのかい？そうですの。植物も生きているのです。返事はしてくれませんが私の声はしっかり届いています。そういうもんなのか？それならあたいもちょっと声をかけてやろっと。おい、聞こえてるか？あんたたち毎日シロナに話しかけられて大変だな。うるさいならうるさいってちゃんと言わなきゃダメだぞ。変なこと言わないでいただけます？変なことって、あたいはお花さんたちを気遣ってやっただけじゃん。はぁ、くだらないこと言っていないでそろそろ準備をしますよ。今日は破壊性でのミーティング。早くしないとあなたのお父様に怒られますの。お父様に怒られるのは困る。よし、今日ダッシュで破壊性に行くのさ。あれ？あそこに何かいる？虫か何かか？ちょっとクロエ、あなた急ぐ気ありますの？なんだ、カエルさんか。前回にはカエルさんもいたのか。シロナ見てみろカエルさんだ。黒と白でめちゃくちゃかっこいいのさ。黒と白のカエル？クロエそのカエルと目を合わせてはいけません。目を合わせちゃいけない？こいつの目に何かあるのかい？なんなんだ今の。突然目の前が真っ暗になって。おいシロナ、今あたいに何があったんだい？あたいの前にあたいがいるんですけど。ということがあって入れ替わっちゃったのさ。シロナちゃんがのさって言ってる。今喋ったのはシロナちゃんだけど魂はクロエちゃんなのよね。さて星の混乱しております。確かにこれは混乱するんだぜ。でもなんで魂が入れ替わったんだ？クロエが天界で見かけたカエルさん、あれは起源界に生息する入れ替えるというカエルさんですの。ごめん、違和感がすごくて話が入ってこない。いくらユリカちゃんでも怒りますよ。クロエちゃんごめんごめん。私はシロナですの。起源界、私たちが住むこの世界とは常識とかいろんなものが異なる世界だったな。だからこそ面白くもあり恐ろしくもあるのよね。その通りですの。そしてその起源界に生息するのが入れ替える。入れ替えると目を合わせると魂を奪われ、近くにいるものと魂を入れ替えられてしまいますの。白と黒のカエルがいると聞いてすぐに入れ替えるだと分かったのですが、気づいた時にはもうクロエは入れ替えると目を合わせてしまっていました。それで魂が入れ替わっちゃったのね。あたいも入れ替えるの存在は知ってたけどすっかり忘れてたのさ。いやー、これはマジでミスった。まさかシロナなんかと入れ替わっちゃうなんて。シロナなんかとは何ですの？私だってクロエなんかと入れ替わりたくありませか。クロエちゃんじゃなかった。シロナちゃんどうしたん？何ですかこの美しい女性は。なんだよ突然気持ち悪い。シロナちゃんはナルシストです。大好きな自分が目の前にいてナルシスト的には幸せな状況だな。とにかく、もちろんこのままってわけにはいかない。すぐに魂を元に戻すのさ。よかった、元に戻せるのね。入れ替えるを倒すのか？魂を元に戻すのに入れ替えるを倒す必要はありません。そうそう、儀式をすればすぐに戻せるのさ。まあせめて入れ替えるに文句くらいは言ってやりたかったけど、あの後どこかに行っちゃったみたいじゃん。今は入れ替えるに文句を言うより魂を戻すことが最優先。ということでその儀式の準備をしますの。なるほどご理解。シロナちゃんとクロエちゃんが入れ替わったの面白いと思った人は、チャンネル登録と高評価よろしくなんよ。面白いとは何ですの？私は全然面白くありませんの。ごめんごめん。でもやっぱり面白いんよ。早く元に戻りたいよ。まずはいつも通りサバイバルの準備をしますの。くれぐれも余計なことはしないように。わかってるっての。まったく、シロナに言われてるはずなのに見た目はあたいだから複雑なのさ。確かに目の前に自分がいるって不思議だよな。あ、でもクロエは前自分のドッペルゲンガーにあったから、こういう状況は2回目ってことか。そういうマリサも自分の偽物にあったことがあるわよね。コキプラネット自分増えがち。それでクロエちゃんじゃなかったシロナちゃん、魂を元に戻す儀式ってどんな儀式なん？そういえばまだ説明していませんでしたね。魂を元に戻す儀式はこんな感じですの。カエルさんだからフロッグライトを使うのか。そして端っこにあるのはソウルサンド？ソウルソイルかしら？端っこのブロックはソウルソイルでもサンドでもどちらでも大丈夫ですの。左右から私とクロエで中央の水に入ります。そうすることで魂が入れ替わり、結果魂が元に戻るということです。真ん中の水の中にはオタマジャクシさんが入ってたよね。もしかして生贄になるですか？そういうことですの。厳しいお醤油だ。オタマジャクシさんには申し訳ないけど、あたいたちの魂を元に戻すためには必要な犠牲だ。オタマジャクシさんにはいっぱい感謝して生贄になってもらう。よし、石ツールが完成したじゃん。シロナそろそろ移動するのさ。わかりましたの。今回はいろいろとやることが多いから、早めに食料と装備を確保したいところ。ここに洞窟がありますの。おお、これはなかなか広い。あそこに鉄がある。初手お鉄様は嬉しいのです。あら、あそこにアルパカさんがいますの。ほんとだ。アルパカさんってこういうところにスポーンしたっけ？なん
カーのアルパカさん様子がおかしいんだぜ。あら、消えましたの、と思ったら上に。どういうことなの？やっぱり様子がおかしいな。なんか震えてるみたいじゃん。あら、可愛い子がいる。もうそれいいって、あたいちょっとアルパカさんのところに行ってみる。ご様子確認。なんか紫のモヤモヤ出てない？ほんとだ。紫のモヤモヤが出てて震えてる。もしかして。こいつアルパカさんじゃなくてエンダーマンだ。なんですと？どういうこと？ワープした。完全にエンダーマンなんだぜ。白なこいつ倒すぞ。わかりましたの。いたいた。ちょーっと倒させてもらうぞ。草ブロックをドロップした。そしてエンダーパールも。これはどういうことなのでしょうか？わからない。もしかしたらたまたまバグってただけかも。とりあえず今は儀式。ちょうどこの辺鉄があるから集めるのさ。わかりましたの。あれ？奥に見たことないモンスターがいる。違う見たことある。ウィザーじゃん。なんでウィザーがこんなところに？わけがわからないんだぜ。でもウィザーって上にボスバーが出るわよね。確かに。それにそもそも私たちはウィザーを召喚していませんの。とりあえず倒してみるか。倒してみるのだ。ゾンビの声じゃん。ウィザーの見た目をしたゾンビってこと？ってこと？なるほど。私この状況がなんとなく理解できました。本当か？おそらく私とクロエが入れ替わったようにこの世界のモブは入れ替わっていますの。なんですと？そんなことありえんの？私もこんな状況は初めてです。ですがそう考えるのが自然ですの。なるほどな。もしかしたら神様二人の魂が入れ替わったことによって、世界のモブにも影響が出ちまったのかもな。私もマリサちゃんと同じ考えですの。それだけ神様の力は大きいってことなのね。モブの魂が入れ替わってるだって？なんだそれ、楽しすぎるんですけど。同じく。二人がワクワクしております。あそこにハチさんがいる。でもあれもハチさんじゃないってことだよな。あのハチさんの魂はなんだろうな、クイズ。洞窟で飛んでるからコウモリさんかな？おお、確かにそうかも。この状況が面白いと思う気持ちはわかりますが、楽しみすぎて本来の目的を見失わないでくださいね。わかってるって。でもせっかくなら入れ替わりクイズをしながら行こうじゃん。第三世なのです。かなり日が落ちてきましたの。まだ食料が集まっていないので、このまま夜になってモンスターだらけになるのはまずいですの。あれは白クマさん。すげえ白クマさんじゃん。あ、でもこの子も白クマさんじゃないんだよな。クイズこの子の魂は何でしょう？クイズ番組始まった。羊さんの声がした。ということは白クマさんには羊さんの魂が入ってるのね。さっきのアルパカさんの感じだと、魂だけじゃなくてドロップするアイテムも変わってるみたいだから、この白クマさんを倒せばお肉と羊毛が手に入る。ということで白クマさんごめん、今日だけは羊さんだと思わせていただく。ああ、白クマさんが、マイクラって不思議と倒して罪悪感があるモブとそうじゃないモブがいるのよね。白クマさんは罪悪感がすごい。そう考えると羊さんとか牛さんがかわいそうに思えてきたぜ。この世は弱肉強食なのです。ベッドを作るために羊毛を集め、陸にフグ矢を投げてきてたぞ。ということはフグはスケルトン。正解者にはアホ毛をプレゼント。クイズ番組続いてた。見てみろこっちはカメさんだ。動き的にあれはクモか？ああ、多分そうなのさ。この世界めちゃくちゃ楽しい。ベッドで寝ずに他のモブもチェケラするのさ。寝ないですって？そんな余裕はありませんの。初日くらいいいじゃん。明日から真面目に頑張るからさ。ですです。星野ちゃんまで。はあ、あともう少しだけですよ。羊さんいたー。でも今羊さんは白クマさん。じゃあこの羊さんは？あ、まずい。うわぁ。爆発した？わかった、羊さんはクリーパーね。霊夢くん当ててくるねー。本日のクイズ王候補です。さすがに装備なしじゃきついから盾だけ作ったのさ。あっちにいるゾンビグも気になるんだよなー。おーおーでん。なんですと？ゆりかちゃん落ち着いて。あれはウォーデンじゃないわ。ウォーデン何体いるんだよ。本物だったら大事件なのです。攻撃してくる気配はなし。ということは有効モブか。こいつニワトリさんだ。この見た目でニワトリさんとは。ギャップありすぎくん。気になってたゾンピグちゃん。攻撃はしてこない。つまり有効モブやね。泣かないから誰かわからないなー。あ、もしかしかしかして。乗れた。こいつお馬さんなのさ。体に顔がめり込んでたぞ。今回当たり判定ガバガバなのでこうなります。ホラー映像なのです。いやーマジで面白かった。もっといろんなモブ見たいけどそろそろ一回寝ても良さそうだな。クロエこっちに来てください。お、呼ばれておる。このままではキリがありません。この辺りにスペースを確保して一度寝ますの。あたいもちょうど寝ようと思ってたところじゃん。楽しみはまた明日。おらワクワクが止まらねえ。長い旅になりそうだ。とりあえず寝るスペースは確保できました。ベッドもですの。それじゃあおやすみー。寝てる姿も可愛いですの。いいから早く寝ろ。黒よ。羊トラップ。ガチで焦った。
朝になってお肉集めて洞窟に来ました。モブの入れ替わりが楽しくてつい脱線しちゃったけど、本来の目的は儀式をして魂を元に戻すこと。そろそろ真面目にやらないとじゃん。ようやく真面目になったクロエちゃん。どうせまたすぐ脱線するんだろうな。なんだよそれ、あたいだってやるときはちゃんとやるのさ。お、この下かなり広そうだな。これはいっぱい鉱石が手に入る予感。ダイヤモンド、からのダイヤモンド、やっぱりダイヤモンド、ダイヤモンド祭り開催だ。お、こいつはマグマキューブか。色はマグマキューブだけどスライムっぽさも残ってるわ。マグマキューブとスライムのハーフ？そういう個体も存在するんか。やりました、スライムボールですの。スライムボールはカエルさんの繁殖に使うから必須ね。このタイミングでゲットできたのは嬉しいんだぜ。鉱石いっぱい集まったわね。ああ、特にダイヤモンドの数がヤバいんだぜ。これだけデイヤモンドあるならデイヤモンド装備作ってもいいよな。いいと思うんよ。剣もデイヤモンドなのです。装備も食料も問題なしと、これでもう準備は完璧ですの。あら可愛い。だからマジでもういいって。それじゃあカエルさん探しの旅ね。レッツゴーなのさ。それじゃあここでコメント返信。コンコピ、初のサバイバルでモブの頭集めお疲れ様です。66ビレイムも可愛い。今日も動画投稿ありがとう。お疲れ様です。こちらこそコメントありがとうございます。コメントにも書いていただいてる通り、初めてサバイバルでモブの頭を集めたんよね。コキプラは去年まではキャバン動画が多くて、サバイバルシリーズしてたのももうかなり前のことなので、サバイバルは知識もスキルもまだまだなんよ。でもマイクラ実況をやっていくからにはもっと知識もスキルもレベルアップしなきゃね。これからも成長していくコキプラネットをぜひ応援よろしくお願いします。それじゃあ動画の続きをどうぞ。村を見つけました。せっかく見つけたのは嬉しいのですが、この村は星草の俵があまりないようですの。パン祭り開催ならず。おお、今なんか家の中にいたのさ。ウパさんじゃん。もしかして、村人さんがウパさんの姿になってる？なんて最高の世界なんだ。一方その頃シルバーフィッシュを見つけましたの。これ多分猫さんだよな。猫さんが虫に？なんて残酷な世界なんだ。フグに続いて今度はタラが陸にいる。こいつは一体誰なんだ？豚肉が出た。ということはタラは豚さんね。面白いけどどんどん混乱してきたんよ。間違いないんだぜ。ウパさんがいっぱいいる村、まるでウパさんの世界に来たみたいなのさ。きっと争いのない平和な世界なのです。ウパさんが人参を植えた。これはかわいすぎる。クロエこんなところにいましたの。少しですがパンを作ることができました。ほら半分あなたに渡しますの。おお、シロナありがとなのさ。プチパン祭りの開催なのです。軽く村のチェストを見ましたが特にいいものはありませんでした。そろそろ移動しますの。わかったのさ。その前にここのお水をもらっておいてっと。ウパさんじゃあな、サボらずしっかり畑仕事するんだぞ。お元気でー。沼来たー。確か沼地にはオレンジのカエルさんがいるんだよな。それにスライムも湧くんよ。確かスライムボールはシロナがすでに2個持ってんだっけか。そうですの。ですが最低でもオタマジャクシさんは3匹必要です。もし1回の繁殖で3匹生まれなければ再度繁殖させないといけませんので、もう少しスライムボールがあるといいなと思っています。それにスライムボールと糸でリードを作っておけば、ネザーでカエルさんを連れて歩くのが楽だぜ。確かに。それじゃあカエルさん確保にスライムボール集めか。今回は3種類のフロップライトが必要なので、まだまだこれからといったところですが頑張りますの。いました。オレンジ色のカエルさんですの。この子をネザーに連れて行ってマグマキューブを食べさすのよね。しばらくの間お世話になりますの。よろしくペコリです。沼地からマングローブに続いていた奇跡。何ですか？ということは白いカエルさんにも出会える。これはいい立地なんだぜ。星野の強運発動だからたまたまだっての。せめて最後まで言わせて。外にいたら危険なので、ここに小さなお家を建てておきましょう。それはいいアイデア。創造神ですが、こういう時は基本お豆腐建築です。創造神とは、これでカエルさんたちの安全は保証されましたの。もう外は真っ暗。白いカエルさんを探しつつスライムを探すのさ。モンスターが多すぎてカエルさん探しどころではありませんの。近くに拠点を作っていて正解でした。フグと戦ってるの何回見ても面白い。すごく真剣な顔でこっち見てくるのよね。やっぱり楽しい世界なのです。オレンジ色のカエルさんばかりですね。もう少しマングローブの沼地の方に行けばおると思うんよ。そうですね、もう少し進んでみますの。白いカエルさん発見ですの。ついに出会うことができた。まだリードがありませんから、この子もボートで連れていきます。お、白いカエルさん見つけたのか。早く拠点に連れて帰りますの。確かスライムボール持ってたらカエルさん寄ってくるよな。やってーでると思われます。のんびり待ってあげましょう。
まだスライムボール集めたいけど、先にカエルさんにスライムボールをあげることにしました。はいどうぞ、いっぱい食べていっぱい卵を産むんだぞ。確かこれでしばらく待てば水の上に卵を産むんよね。そのはずですの、楽しみなのです。卵来たー。あとはしばらく待てば可愛いおたまじゃくしさんが生まれるということで、しばらく待機。ふわー、まだ生まれないのかい。ポップコーンみたいに弾けました。例え方、無事に生まれてよかったー。生まれたおたまじゃくしさんは2匹か。儀式に2匹必要で、緑色のカエルさんを育てるのに1匹必要だから、1匹足りないってことだな。あー、また後でもう1回繁殖させるのさ。とりあえず無事おたまじゃくしさんゲットじゃん。ゲットントン。忘れないうちにスライムボール集めて黒曜石を掘り掘り。よし、これでネザーに行く準備オッケー。それじゃあネザーに行って参るじゃん。参りますの。初手赤森か。初手ゲンブガンデルタです。星野の強運もここまでか。だからたまたまだっての。見てください、猫さんがいっぱいいますの。猫ちゃん。そして奥にはドラウンド。相変わらず不思議な世界ね。猫さんは一体どのモブなんだろうな。さあ、それにしてもさっきからブヒブヒうるさいのさ。あ、ということはもしかしてクロエちゃん思い当たるモブがいるみたいね。ほら、お前たちもしかしてこれが好きなんじゃないのかい。やっぱありそうだった。つまり猫さんはピブリン。金を拾う猫さん可愛すぎました。周りはマグマの海でした。二手に分かれてまっすぐ道を伸ばしてゲンブガンデルタを探しましょう。ああ、わかったのさ。ひたすらまっすぐ進んできました。そろそろ見つかってくれてもいいんだけどな。お、あの天井はもしかしかしかして。やったやった、ゲンブガンデルタだ。ついに見つけたぞー。よし、それじゃあ道を整備してカエルさんを連れてくるのさ。ほらほら、いい子ですからこっちに来てください。カエルさんご到着。ちゃんとついてきて以来、正確には引っ張られてるんだけどな。ここにマグマキューブを捕獲してるのさ。あ、なぜかマグマキューブは緑でした。スライムとマグマキューブのハーフ。やっぱあり不思議世界でした。さあさあカエルさんたち、好きなだけ食べておくれ。足りなければもっと連れてくるからな。おお、食べた食べた。とてもいい食べっぷりなんよ。なんだかマグマキューブが美味しそうに見えてきた。何がどうなっても絶対食べないでね。オレンジの子が全部食べちゃったから、白の子用にマグマキューブを連れてくる。ニワトリさんが飛んで、待って待って、火の玉飛んできた。もしかしてあれってガストなのか。突然強キャラになったニワトリさん。足パタパタしてて可愛い。緑色のカエルさんに出会うために寒いところにやってきました。ずっと暖かい地域だったからかなりの長旅だったのさ。いろんなモブが見られてすごく楽しかったのです。そして今度はラクダさんと、多分これはシロクマさんね。暖かい地域にいるはずのラクダさんが氷の上に。とても不思議な光景ですの。それじゃあこの辺に適当に穴を掘って、おたまじゃくしさん召喚。あとはカエルさんになるのを待ちますの。ふわー、今日は待つことが多いなー。そろそろ星野トロトロしてきました。トロノさん登場。もうすぐだと思うからシャキッと待ちましょ。カエルさんになったぞ。トロノから星野へ進化。星野おかえり。緑色のカエルさんもとても可愛いですの。これでカエルさん全種類制覇。それじゃあネザーに行くのさ。今回はピグリン要塞でのお食事となっております。ピグリン要塞の下にあるマグマキューブスポナーのところです。よく考えたらゲンブガンデルタ以外にもこうしてマグマキューブがいるっていうな。ぽっかり忘れておりました。さあカエルさん召し上がれ。食べました食べました。ペロンペロンと食べております。相変わらずいい食べっぷり。これで全部のフロッグライトが揃ったのさ。あとは儀式をするだけじゃん。おたまじゃくしさんが1匹足りないので、一度沼地の方に戻っておたまじゃくしさんを増やしてから儀式をしますの。あともうちょっと。第2オケオケも無事オッケー。オケオケはオケオケするまで時間がかかるからほんと大変なのさ。オケオケの厳しさを痛感した回でした。オケオケの厳しさ。これでアイテムは揃いました。すぐに儀式を行いましょう。ああ、わかったのさ。まずはこの辺に穴を掘って、3種類のフロッグライトをホイホイホイっと置いていくのさ。ホイホイホイ。橋にソウルサンドを置きまして、全部に火をつける。あとはここにおたまじゃくしさんを入れて、儀式の準備オッケーじゃん。これでやっと自分の体に戻れる。可愛い私の顔を直接見ることができなくなるのは残念ですけれど、やっぱり早く可愛い自分の体に戻りたいですの。あんた最後までその調子なんだな。それでは同時に真ん中の水に入りますの。くれぐれもタイミングをずらさないように。それはこっちのセリフ。それじゃあ行くぞ。すごい雷。どうなった？儀式は成功？ああ、私はシロナ、シロナですの。あたいはクロエ、つよつよ最強破壊神クロエ様、ウオウ元に戻ってる。儀式大成功ですの。
可愛い可愛い自分の体に戻ることができました。やっぱり自分の体が一番。ここまで見てくれた人ありがとなのさ。チャンネル登録と高評価がまだの人はここでポチッとお願いします。感想コメントもポチポチお待ちしてます。クロエと入れ替わったのは最悪でしたが、改めて一つ気づけたことがありますの。気づけたこと？もしかして二人の友情を再確認？ワクワク。私はいつどの角度から見ても可愛い。少しでも期待した私たちがバカでした。シロナはこういうやつなのさ。そんなことがあったんですか。大変でしたね。どうせ入れ替わるならゲラと入れ替わりたかったじゃん。猫ちゃん生活楽しそう。私と入れ替わる？私もクロエ様になってみたいかも。それじゃあ今から入れ替えるを探しに行くじゃん。なんなら記念会に行っちゃいます。面倒なこと起こさないでください。邪魔が入った。